6回の表、スワローズの攻撃は、8番のキャッチャー、田中雅彦。誰が解けた？取ってから。少し体大きくなれば、監督みたいに、斉藤監督。上がってくんないかなっていうからに、やっぱり先輩宮國とかもあれでも着実にぶっとくなってきたし、でも、1枚しか当たってないから、1枚しか当たってないから。